んな感じです。先が丸いで裏押しはしていないということです。なのでまずは裏押しをしていきます。どうだ。顎の方が一部当たってないですけども、あとは全部当たりました。で、あとは顎は、出刃包丁なんで当たってるか、叩きに使ったりするんで、顎はそんなに無理に研ぎ下ろしじゃない、当てに行かなくても、ところが刃がついてなくても構わないと思います。で、裏ができたので切り刃をベタに研いでいきたいと思いますけれども、これね全鋼なんですよ。なので薄く研ぐとちょっと刃が弱くなる可能性があるので、缶ベタはちょっとやめときましょうね。ちょいっとハマグリ刃っぽい感じにしてあげようかなと思います。先に2段刃をコバをつけるというのでも別に構わないとは思いますが、こんな感じで、ただいまこんな感じで当たっております。はい、全体に帰りが出ました。帰り取っておきましょう。2000番です。裏押しができてる包丁はこの程度の2000番、もっと細かくでもいいですね。4000番とか8000番とかでも、とにかくあんまり裏を減らさない。400番のこんな感じ。先もちょっと削ろう。先にね裏からちょっと角度がついてたんだわ。そこの部分が帰りが取りきらんので、ベタっとつけてこうやっても帰りが取りきらんので、その裏から角度がついてた範囲を今なくしました。初めの時でなくしてたつもりやったんやけど、ちょっと完全になくなってなかったです。それで220番まで戻りました。はい、次700番。400番は縦に研いだんで、700番は、1000番でも何でもいいんですけども、中砥石は研ぎ目を変えております。研ぐ方向、こっちの方向、さっきはこう研いだんだけども、今度はこういう方向に研いでおります。映るかな、映ってるかな。
ピンボケになってないか心配。帰りが落ちた。はい、これ2000番で研いだところです。次4000番。はい、完了。